録音開始、録画開始。確認。アレクサ、今日の西暦。アレクサ、今日の西暦。今日は2026年6月23日です。アレクサ、今の時間。午後0時42分です。変な喋り方になるでしょ、これね。この喋り方になる感じで思考停止になるからね。口に出してなくても、そういえば何かしようとしていたって、そんなうだつの上がんないこと、頭の中で言葉を思い浮かべるときも、あそういえばってこういう風になるから。で、その言葉に思い浮かべていない思考も止められていくから。それ思考停止。その攻撃こいつらすごいやるよ、やってるよ。非侵襲性でやられている人たちいっぱいいると思うよ。あとちょっと冒頭にこれやっときますか。触ってない状態ね。触ってない状態でもあれだね。ちょっと上がるね。今これパソコン消してる。それからハンダゴテコンセント入れてない。まだ。これはコンセントに入れてるけど電源はオフにしてる。これかな。ちょっと当ててみっか。違うね。コンセントに入れてるから電気来ているはずだけどボルトメーター上がんないね。試しにスイッチ入れてみようか。ちょっと光、これ光が当たってここね、見えなくされているのって私が前から言ってる通りの嫌がらせ、ホワイトバランスとか明暗のあたり、ドライバーか何かいじられて、でこの辺とか黒くて見えなくなってるでしょ。で手近づけると見えるとかね、何らかのカメラの性能ではない、何らかの連中の嫌がらせで映らないと思いますね。はい、ちょっとオン入れてみます。接触してます。接触してるように見えるかどうかわかんないけど、この辺が接触してる。入れた。入れたんで、赤くなってるでしょ。ここで赤くなってる。スイッチ、入ってます。変わんないね。逆に60ぐらいから10ぐらい下がった感じじゃん。今オフにしました。今オフにした途端急に下がったけど、多分それもおかしい。で、今私が触ったら上がったでしょ。私が触ると上がるレベル以上に上がる気がするけどね。ボルトメーターの話してる。今 RF とかミリガウス、見てない、言ってない。このボルトメーターだけの話してる。コンセントに入れてるからもうスイッチ入ったわけだし、入れてるのはコンセント、ポータブル電源とかではなく、ポータブル電源の場合と、家庭用のコンセントの場合とちょっとそれでも様子違うと思いますけれどもね。で、変な風にちゃんと喋れなくされるんで、これ円髄のところに当てるとその攻撃あんまり来ないっていうの分かったんで、ちょっと今それやってみるかな。これね。で、今日これにくっつけます。延長。ようやく。買ったのいつだっけこれ。2ヶ月ぐらい前じゃないっけ。で、ようやくっすよ。で、1ヶ月ぐらい前に、台所から延長部屋に持ってきたとかいう動画撮ってなかったっけ。で、寝たきり。それから、これのパソコンにデータとか取り込んで使うやり方。
それも喋っただけで、買った当初からやりたい、試してみたい話なんだけど、未だにやれてない。その辺進めようとすると、筋電センサー、ESP だっけ？ ESP だっけ？それもわかんなくなったわ。32。あれを買っていろいろ試すこと。筋電センサー。あと精神病院の話。これ妨害されてるって言ってるけども、それだけじゃなく、これも妨害されてる。これのフルの使い方、詳しい使い方、それも妨害されて、いつまでもできない。で、やろうとすると眠らされる。で、アース戦の話もそういう感じで今日に至るまでやれなくされてたけれども、ようやくできるようになった。で、今すごいそういうことがやれる状態じゃなく、思考停止記憶消去された状態で、ぼーっと YouTube 見てても意味がない。YouTube 見てても頭に入らない。みたいな感じの状態で、やらなきゃいけない、やろうとしているんで、やっている感じ。今、首に、つけてるんだけど、いつも通り喋れなくなる攻撃来るね。入ってんね。ちょっとカメラ映ってるかわかんないけど、円髄にさっきのこのテープで皮膚にくっつけてます。で、手で円髄にくっつけた時と同じような反応を示すんで、これ効果あるんだと思って。で、今日朝太ももとかね、太ももとあとどこだったかな、今ここ攻撃入ってる。この辺はみ出てて赤くなってるけど、テープからはみ出てて、もうこっからここまで今攻撃来てる。で、ここはみ出ててこういう怪我になってる。エイメイ・スクリッチ様はね、まんべんなく赤くなってたけど、攻撃も私されてましたけれども、今あれに方のそのやけどの様子に気づいてから連中同じ攻撃しなくなって、こういうプツプツができるやけどの攻撃に変えてきてるね。今顔もやけどでヒリヒリピリピリする感じ。遮光カーテンの中にいて、暗い部屋にいて日焼けするみたいな肌、しょっちゅうそういう感じになるように嫌がらせされてるから。で、やっぱり明日戦ここにやっててもこの喋り方になるね。ただ数値が上がる。これは間違いない。で、今昨日100ぐらいだったのが今日このぐらいの数字出てるけれども、今日だから太ももに当ててみたりとか試して収録しないで試している時に200は超えてたね。400って数字出たから、まあ、そんな感じでしたね。RF 今最大5ぐらいかな。もっといってるかな。これもね230出てたね。で意味不明。なんで RF がそんなに高くなったり、他の人のもっと高いの見てるけどね、こっちで。ここではこういう感じだね。で、意味不明な数値、原因が分かんない数値出るっていうのは、まあ攻撃がある可能性。ただそれで拾った計測したって喜ぶわけにはいかなくって、連中すげえインチキでたらめするから、この計測器に数値が上がる攻撃している可能性もあれば、そんなことしないでもこの計測器自体を遠隔から乗っ取ってる場合もある。それも全然考慮しなきゃいけないね。あと税関通ってきたからか、開封宅配されたからか、ボロボロの状態で届いてっから、これ
そういう感じですね。まあ前から言ってるけどね、脳は脳でも脳全体に攻撃してくるんじゃなくって、ろれつ回りにくいね。ろれつ回りにくい。脳全体に攻撃してくるんじゃなくて、三半規管なら三半規管、前頭葉なら前頭葉。しかも前頭葉なら前頭葉のどこに攻撃してくるとか、そのぐらい、分別して把握して部位を、脳の部位を攻撃してきていくからね。まあ、針で刺した痛みの攻撃されてるんで、皆様はわかると思うけどね喉に攻撃だから、自分の皮膚のここが痛い、電磁波攻撃されて痛い、それ隣の人に感じるわけないじゃないですか。自分の手のここがそれを感じてない、痛さを感じてないんだから、ここしか感じてないし、ここに怪我が発生してるんだから、それ近くにいる人が痛いって感じるわけないじゃないですか。何回も言うけど、自分の手のここが攻撃されて痛い時に、自分の腕手のここは痛くないんだから。他人はなおさらですよ。だからお前は攻撃されてると言っているけれども、今ここに立ち話してて、面と向かって攻撃されてると言っているけれども、こっちは何にも感じないよって。信じてあげようとしても、電磁波過敏症かなみたいな。そういうふうに言ってごまかそうかなみたいな態度の人たちしか現れないと思うけど、なんていうのがね、心霊現象、幽霊見たことのある人の話みたいな感じで、攻撃されてみないと分かんない。もしくは科学力、分析力、洞察力がないと。今市販されているものとかね、テスラがインチキでたらめとされてて、実は違いました、彼のやってることは本当でしたという今の現代になって、ようやくいろいろ気づいてる状況があるかなみたいな感じだけどね。やっぱこの喋り方になりますね。もう撮りますわ。で、もう作業入りましょう。もう12分ちょっと雑談しちゃったね。ノーカットでやりますわ。で、ここにもう延長しようと思って、すげえ急に眠くなる攻撃した。今ちょっと引っ張り出すわ。なんか引っかかってすぐ来ないわ。10メーターあるから。